Sound check, 1, 2, 3, sound check, mic 1, 2, 3. 清水一家森の石松待て。 Sound check, 1, 2, 3, sound check. なんで小松村の質屋に。その兄弟分のおめえが遠く離れた清水港、次郎長さんの子分になったってことを聞いて、俺は恩にかけるわけじゃねえが、わざわざ清水行ったな。そうして次郎長さんにお目にかかった時に、ああ石松は偉い。